会に行きたい。大阪の門絶動物カフェ8選。これは保存必須やで。第4位アニマルカフェ妖精のお部屋。犬や猫と触れ合える癒しの空間。アットホームな雰囲気でリラックス、心温まるひとときに思わずため息。第3位小動物カフェロックスターナンバパークス前店。フェレットやチンチラと触れ合える個性的な小動物たちが一堂に勢ぞろい、可愛さに心がとろける瞬間。第2位アニマルカフェフレカ福島店。マイクロピッグやモルモットと触れ合えるペリカンとの触れ合い体験でドキドキ、動物との距離が近すぎてテンションマックス。第1位ドッグテイル道頓堀店。トイプードルやチワワと遊べる、おやつタイムにはワンちゃんと交流、小型犬たちの愛らしさに悶絶。